今日は広島のお好み焼きを作っていきたいと思います。大阪のお好み焼きとはちょっと違うんですね。関西出身なんですけど、私はこの広島のが大好きなんです。それでは卵を1個、小さめの卵でいいです。割り入れて、お水を入れます。お酒入れます。よく泡立てます。はい、しましたら小麦粉04つの方ですね、少しずつ端から混ぜていきます。押しつぶすように混ぜていってください。ダマにならないようにですね。その時の状態によって硬さを見ながら入れますね。分量は変わるかもしれませんけど、水を追加していきます。1時間ほどこのまま冷蔵庫で寝かせます。はい、豚バラ肉を切っていきます。10枚ぐらい焼けると思いますので、これが20枚あればいいんですけど、豚肉を食べれない家族もいるので、その分は牛肉を使います。分厚いのでこうしてこれで2枚1枚のお好み焼きにしましょう。できるだけ薄く切った方がいいんですが、薄切りがなかなか売ってないですからね。これで2枚。
硬い油の面を、皮の面を下にした方が切りやすいですね。もう終わっちゃいましたけどね、ほぼ。これぐらいあれば足りるでしょう。これでやってみましょう。麺を茹でますけど、これはもう生麺であろうが、乾麺、インスタントラーメンであろうが何でもいいです。麺を手に入れたらそれを使います。今日はこの焼きそばのインスタント、この麺を使ってみたいと思いますね。はい、麺を茹でておきました。今日はキャベツともやしをいただいたのを使っていきます。提供してくださったお店は説明欄のところに記しておきますので、後でご覧になってください。いろんな食材が手に入ります、そこでは。チャーシューロの時には中国のスパイスを手に入れました。新鮮なこういったお野菜も扱ってますね。芯を取ります。で、千切りにしていきます。上と下を分けるんでしたね。厚さを切り分けますので、プロはこれを上と下の厚さを一度に切り分けながらやるんですけども、素人は半分に分けて切りましょうね。下の方はちょっと薄めに切ります。なんといっても広島のお好み焼きが私好きなのはキャベツをふんだんに食べられるということなんですね。減量中の時にもこの粉物よりもこのキャベツのが多いということで重宝してました。で、上の方は少しだけより厚さを私は日本行くたびに広島には必ず寄ってこのお好み焼きを食べてました。本場の美味しいですね。今はだいぶ関東でも食べられるようになったので、東京でも美味しいお店ありますけど、前はなかなか探すのが大変でしたね。美味しいお店、東京とかでは。このキャベツの上側は3ミリ程度。で、下側の硬い方は2ミリ程度に切っていきます。すごいですね。プロはそれをいっぺんに切り分けちゃうんですからね。しかも手早く。毎日やってるから早いです、切るのが。私はすごい切るの遅いですね。
この広島のお好み焼きだけはパラグアイ人のうちの家族もみんな大好きなんですね。パラグアイ人の口に合うみたいです。もやしを洗っときます。もやしも本当はですね、広島のもやしは細いんですね。これも結構いい線いってるんじゃないでしょうか。プレゼントいただきました。いいですね。このもやし広島のお好み焼きにぴったりです。で、水を切っておきます。はい、それではお好み焼きを焼いていきたいと思います。火をつけて、今日はこのフライパンで焼くのは初めてなので失敗するかもしれません。油をひいて薄くひきます。でこの粉を使うんですけども、これは煮干しととろろ昆布と干した魚を粉末にしたのを混ぜ合わせたものです。椎茸とかも混ぜてもいいですね。出汁が取れそうなものを粉末にしてます。お好み焼きに欠かせないのがこのヘラですね。大きなヘラ、日本から持ってきました。熱い鉄板が欲しいですね。いつかそういうものが手に入ったらまたその時から動画を作り直しますね。とりあえずはフライパンでできる広島のお好み焼きということでやってみます。でこのだしの粉を振ります。で胡椒、白胡椒ですね。キャベツをたっぷりのっけます。もやしをのせます。お肉を敷いてもう一回この上にたらりと垂らします。つなぎですね。こっちのフライパンで麺を焼いておきます。油を敷いて麺を焼きます。イカ天焼きます。これも手に入らなかったら別に入れなくていいです。小麦粉を細かく油で揚げて天かすとして入れてもいいですね。はい、ソースをかけます。焼きそばソースでもいいですね。これ蓋がないので蓋しません。フライパンを大きくしてこれ用の蓋がないんですね。これも横に添えます。
麺をカリッと固めに焼くのが好きな人もあれば、生麺で柔らかいのが好きな人もいますね。どちらでもお好みで作ってください。キャベツが甘くなりますね、蒸すことで。卵2個使いますね。2個割り入れときます。準備。はい。で麺の上に乗っけます。フライパンを傷つけないように注意してくださいね。鉄と金属同士ですから、そーっと使いましょう。家では鉄板だったらそれ気にせずに使えるんですけどね。で卵を焼くので、ここに油を敷いて火をつけます。ヘラが大きすぎて卵混ぜれないので、もう中入れてから混ぜますね。入れてからさーっと潰しながらで卵はこちらに入れて、はい、フライパンを近づけて乗っけます。こっちの中に入れちゃいます。一つの鉄板なら楽なんですね。これもすぐにこっちに入れられちゃいますからね。
ときます。これが本当はうまく焼けたら広島焼きベテランになれるんですね。まだまだ分厚いです。はい、こんな感じで広島焼き焼き上がりました。後でいろいろのせますね。ソースかけて。はい、豚肉が食べれない人向けの作ります。牛肉を入れます。
それではおたふくソースをかけます。たっぷりかけましたね。人参の葉っぱで青のりを作ったこともありますけど、青のりかけます。鰹節をかけて、お好みでネギをかけたり、上に生姜をのっけて、広島のお好み焼きの完成です。お好み焼きは戦後の食糧難の時代に手に入るものを何でも小麦粉を水で溶いたものに混ぜ合わせて焼いて食べ、飢えをしのいだのが始まりです。しかし大阪と広島ではそれぞれ独自に作り方が違ってきました。何が違うのか。それは混ぜ焼きと重ね焼きの違いです。関西は具と小麦粉の種が焼く前から混ぜ合わされていて、お店に行ってもお客さん自ら焼いて食べるスタイルが多いです。それに比べて広島の重ね焼きは素人には難しく、大抵お店の人に焼いてもらいます。手間もかかるので注文してから食べられるまでの時間が長いです。広島のは大阪のお好み焼きより小麦粉を使う量が少なく、その分キャベツをたくさん使います。私が広島で初めてこのお好み焼きを食べた時のことは今でも忘れられず感動でした。それ以来どっぷりハマり、カレーやソーキそばと並んで最も好きな食べ物の一つになりました。日本へ行くたびにお好み焼きを食べるためだけに広島駅で降り、駅ビルの店で食べて次の目的地へ行くという形がパターン化していました。コロナが落ち着いたらまた行きたいですね。さて、味の決め手はソースです。広島のおたふくソース。世界に進出していますので、海外でも手に入りやすい方だとは思いますが、どうしても手に入らないときは、私はできるだけそれに近いソースをトマトや野菜から自作します。あるいは、とんかつソースをもう少し甘くしても良いでしょう。中に入れる麺には、辛口の焼きそばソースを少しかけて焼きます。関西ではお好み焼きにさらにマヨネーズをかけますが、広島では邪道とされます。関西人の私は裏切り者と言われるかもしれませんが、お好み焼きは広島でなければ満足できなくなってしまいました。このお好み焼き、パラグアイ人にも絶賛で、私の作る料理の中で最も喜ばれるものの一つです。ではまた、ノスフェモス、チャウチャウ。